今日は平成29年4月の5日です。ここは荒川の支流になります。滝川の上流にやってきております。滝川の本流ですが、水量が非常に多いです。まだ雪解け水が流れてきているようです。水は冷たいし、水量も多いです。この場所でちょっとポイントがありましたので、これを釣ってみたいと思います。来ませんね。まだ餌取りを始めてないようです。流れがありますんで、冬場のポイントではなくて餌取りを始める時のポイントをやってみます。まだ餌取りをしてないって感じです。雪解け水で冷たいんでまだちょっと早いかな。この後支流に入りますが、多分支流の方が水量がもっと少なくなって水量が少し上がると思うんで、そちらが控えします。ここは一旦止めます。ここは先ほどの本流からすぐ分かれた支流です。支流の入り口です。ここでビデオを撮ります。ここいいポイントなんで、以前にもたくさんビデオを撮った記憶がありますが、再度撮ってみます。小さいイワナが1匹来たわけです。うまいですね。釣り人が入ってるかもしれませんね。以前来た時はここで釣ってますから、釣り人が入ってるかもしれません。終わります。先ほどより上流にやってきました。大きな流木があると思います。この前来た時は、水の
が深くてここへ来れなかったんですが、大水が出て岩が流されて、浅くなって浅いところを渡ってやってきました。あとで言いますが、ここ大水が出たようで、寝る間にあるような石で紙ができますが、こんな大きいのは流されないんですが、ある程度大きい石でも今流されて滝壺が浅くなってます。ということは岩縄も、ね、結構流されてると思います。釣られたというのもあると思うんですが、釣り人が入ってもこんなにいないということはありません。今まで釣ってきましたが、本流に1匹いたんです。支流に入ってからまだ1匹も釣ってません。小さいの釣っただけですが、ちょっといないです。この大きい滝は、ここちょっとね、流れが速すぎるんで、餌取りになるといるかもしれないけど、釣りかにしては良くないと思いますが、一応釣ってみます。いませんな。いなかった。やっぱり流れが速すぎて。台風かなんか流されちゃったかな。今こう渡ってきましたが、浅くなって。そのあたりに石があって深かったんだ。あとこれをの登る。登ってどうなったかな。結構厳しいところです。だけど前に登ってますから行ってみます。29年4月の1日です。右側の支流のだいぶ上流にやってきました。大きな砂防ダムに来ています。いや、前に来た時と全然様相が変わってました。昨年の台風はよっぽど大きい台風だったんですかね。目の前に大きな岩があったんですが、なくなってんの。こっぽりと深くなってんの。これすごい。こういう砂防ダムの打ち込みの岩が動くというのは、そうです。流木もいっぱい引っかかってましたが、きれい、
ほとんどなくなってます。これすごい。イワナも流されてるかなと思って、今そこでお昼を食べました。目の前にイワナが、ここにいるよって教えてきました。30センチくらいのイワナが餌を取って、見えてるんで逃げるかなと思ったら逃げないんですから、気がつかなかったんです。まあいることはいるようなんで、ここで、ちょっと切ってみます。今日はこれで終わりにします。天気も良くて、のんびりと釣りができました。たったの2匹しか釣れませんでした。台風の大雨で、ほとんど釣りに来ているところもいないです。多分下流に流されてるんで、もっと本流の方ちょっと釣ってみたいと思います。この下流に七部港がありますが、その上流あたりで釣れるんじゃないかと気がしています。一度そこで釣ることにします。今日はこれで終わりです。2時前です。終わりです。